店の前に止まるスクールバスにはスヌーピーやその仲間たちが。明日、吹田のエキスポシティにオープンするのはスヌーピーの世界で食事を楽しめるピーナッツカフェです。すでに東京、神戸などで展開していて、今回で6店舗目。大阪に進出した狙いとは。ピーナッツの故郷のサンタローザ自体が緑あふれるそういう自然な環境っていうところがあったので、まあ、それをより再現できる場所、あのエキスポシティっていうので万博記念公園内っていうところもあるので、そういったあの公園の緑っていうところが今回大きいのかなと思います。この場所ってなるとファミリーの方とかもすごい多いと思うので、そのファンの拡大をしていきたいっていうところも今回ありました。特に力を入れたのが食事のメニュー。すべて大阪限定で品数も倍に増やしました。米粉のこのもちもちした生地と豆乳のホイップクリームの優しい甘さが合わさって美味しいです。隣にオープンしたショップにも大阪限定グッズが続々、ファンの人気を集めそうです。ご視聴ありがとうございましたケロ。